皆さんこんにちは。インナーサイエンスラボです。このチャンネルでは私たちの内面の成長に役立つ様々な話題をお届けしています。今回は前回に引き続き、ブッダの教えであるスッタニパータについて、そのエッセンスをわかりやすくお話ししていきたいと思います。スッタニパータは前回お話ししたダンマパダよりもさらに古く、現存する中で最古の仏典です。仏典といっても基本的に話し言葉や詩句が中心なので、イメージするよりもずっと読みやすい本です。今回もできるだけ意味のわかりにくい仏教用語などは使わず、わかりやすく解説していきますので、ぜひ最後までお付き合いいただければと思います。まず今回の動画の流れを説明しておきたいと思います。スッタニパータとはどういう書物か、その表題の意味や中身の概要などについて簡単にお話しします。次にダンマパダの動画で詳しく触れたブッダの教えの中心になる部分についてさらっとおさらいした後、スッタニパータに書かれているブッダの言葉を章ごとの特徴などを説明しながら聞いていきます。では最初にスッタニパータがどういう書物なのかについてお話ししていきたいと思います。まず、スッタニパータとはどういう意味なのでしょうか。前回のダンマパダ同様、日本人には馴染みのないパーリー語というインドの古代語なので、そのままでは意味がわからないですよね。スッタは本来縦糸を意味しますが、ここではお経の経の意味です。サンスクリット語のスートラという言葉なら聞いたことがある人もいるかもしれませんが、それと同じ意味の言葉です。続くニパータは、たくさんのものを集めてまとめることを意味する集成という意味です。合わせて慶集、つまり単にブッダの教えを集めたものといった意味になります。般若心経とか阿弥陀経のような何らかの特徴を示す言葉がついていませんので、どんな内容のものなのかちょっとイメージがつきませんね。スッタニパータはダンマパダのように一人の人物が編集を行ったものではなく、複数の人が編纂したものだと考えられています。その影響か全体を通してあまり統一感がないことから、こういった漠然とした名前が付けられたと言われています。スッタニパータは全5章、70経、1149下で構成されています。この経は一つの詩句や文章のまとまり、下は段落のようなものとイメージしてもらえるとわかりやすいでしょう。つまり全部で70の教えが収められていて、その中には1149の段落がある。そしてそれを5つの章に分けて掲載しているというわけです。冒頭でもお話ししたように、スッタニパータは現存する仏典の中でも最も古いものと言われていて、特に第4章と第5章が最古であると考えられています。前回お話したダンマパダが中国経由で日本にも伝来していたのに対し、このスッタニパータはごく一部を除き中国語に翻訳されることがなかったため、いわゆるお経として日本に伝わってはきませんでした。一方、初期仏教を継承している上座部仏教が広まった地域、つまりスリランカ、タイ、ミャンマーなどの仏教国では非常に重要なお経とされていて、後ほど詳しく紹介しますが、現在も結婚式の際に読まれたりするなど、とても親しまれています。スッタニパータはダンマパダのように詩句の形で文章がきれいに統一されているわけではありません。もちろん詩句も多く含まれてはいますが、散文、つまり普通の文章も多く混じっています。散文の中には単にブッダが語った教えがそのまま書かれているものもありますが、私はこのように聞きました
という伝文の形で始まるものが多くあります。これがスッタニパータの非常に興味深く、また歴史的な文献としても貴重なところで、ブッダがどこに行った時に誰と会ってどのような話をしたかということがストーリーとして描かれています。ブッダは対域説法といって、対する相手一人一人に応じた適切な教えを説いたと言われていますが、その真髄を垣間見ることができるわけです。スッタニパータの実際の内容に入っていく前に、ブッダの言葉をよりよく理解するため、ブッダの教えの中心となる部分について簡単に説明しておきたいと思います。詳しくは前回のダンマパダの動画でお話ししていますので、合わせてご覧いただければと思います。ブッダは、この世は老いや病、死など逃れることができない苦しみに満ちていると言います。そしてこの世の苦しみは私たちの欲望、つまり煩悩から生まれた行動の結果であること。その煩悩を消して輪廻という永遠の苦しみの輪から逃れるために正しく生きる方法を説きました。ブッダがこのスッタニパータやダンマパダで説いている内容は、悪いことはするな、いいことをしなさいと一見すると単に道徳的なことを説いているだけのように聞こえてしまいますが、実際は何の根拠もなく言っているのではなく、こういった非常に論理的な教えの背景があるわけです。では、このブッダの教えを軽く頭の隅に置いておいていただきながら、実際にスッタニパータの言葉を聞いていきたいと思います。先ほど触れたように、スッタニパータには全体的な統一感はありません。そのため、今回の動画では、一章ずつ順に、その特徴を簡単に説明しつつ、実際の言葉に触れていくという形で話を進めていきたいと思います。ストーリー形式のものに関しては、ちょっと話が長くなってしまうので、一部のみ取り上げています。なお、このスッタニパータも、この分野のパイオニアである中村はじめさんが訳された本などが有名ですが、今回も聞きやすさ、わかりやすさを優先して、今枝義郎さん訳の日常語訳、新編スッタニパータ、ブッダ知恵の言葉から引用していきます。まず、第1章からです。第1章には、蛇の章という題が付けられています。これは、冒頭の第1行が、蛇が脱皮して古い皮を捨て去るようにという文言で終わっていることから付けられたと考えられています。そのため、今回引用している日常語訳では、蛇の脱皮の章と名付けられています。では、その第1行の一部を聞いてみましょう。蛇の毒が体の隅々に広がるのを薬で抑えるように、怒りが起こるのを制する出家修行者は、迷いの世界を捨て去る。蛇が脱皮して古い皮を捨て去るように。池に生える蓮の花を折り取るように。むさぼりをすっかり摘み取った出家修行者は、迷いの世界を捨て去る。蛇が脱皮して古い皮を捨て去るように。激しい愛着の急流を完全に枯らし尽くした出家修行者は、迷いの世界を捨て去る。蛇が脱皮して古い皮を捨て去るように。この第一章には、もう一つブッダの言葉として有名なものが含まれています。それが第三教で、蛇の話と同様に、各段落の最後が、犀の角のように、ただ一人歩め、で終わっています。これもなかなかかっこいいフレーズですが、この一節は、かの哲学者、ニーチェにも影響を与えたと言われています。この第三教、犀の角の教についても、冒頭の部分だけ聞いてみたいと思います。
交わりから愛着が生じ、愛着から苦しみが生じる。愛着にはこの危険があることを知り、サイの角のようにただ一人歩め。朋友や仲間に憐れみをかけると、心がほだされ、自分の目的を見失う。親しみにはこの恐れがあることを知り、サイの角のようにただ一人歩め。賢明な同伴者、あるいは明敏な仲間が得られなければ、王が征服した国を捨てて立ち去るように、サイの角のようにただ一人歩め。次の第8経、慈しみの経は、先ほどお話ししたスリランカの結婚式で唱えられるお経です。これはいわゆるお坊さんの説教という感じではなく、家庭を守るための祈りや呪文のようなイメージで使われています。少し長いのですが、素敵な言葉なので全文を聞いてみましょう。行いよく平安の境地に達したい人は、次のように振る舞うべきである。自分の能力を生かし、正直で、正しく、言葉優しく、柔和にして思い上がらない。足るを知り、多くを望まず、雑務少なく生活を簡素にし、諸々の感覚器官を鎮め、聡明で、謙虚で、人の家で貪らない。他の指揮者から咎められるような下劣な行いをせず、すべての生きとし生けるものを幸せに、安らかに、楽しくさせよ。いかなる生き物も、弱いものも、強いものも、長いものも、短いものも、大きなものも、小さなものも、目に見えるものも、見えないものも、遠くのものも、近くのものも、すでに生まれたものも、これから生まれるものも、生きとし生けるものをことごとく幸せにせよ。誰であれ、他人を欺いてはならず、軽んじてはならず、怒りや憎しみから苦しめてはならない。あたかも母親が命がけで独り子を守るように、生きとし生けるものに限りない慈しみの心を抱け。全世界に対し限りない慈しみの心を抱き、誰に対しても恨むことなく、敵意を持たず慈しむべし。行住座が、命のある限り慈しみの心を持ち続けよう。これが崇高な境地である。いろいろな誤った見解にとらわれず、規律を保ち、物事を正しく見、諸々の欲望を抑制した人は、再び母体に宿ることがない。では、次に第2章に移ります。第2章は、小さな章、小なる章と呼ばれています。これは、第2章が比較的短めな言葉が集められていることから、小さいといった表現がされていると考えられています。スッタニパータの章の名前は、こんな風に割とアバウトな感じなんです。第2章で取り上げるのは、一般的に宝の経と呼ばれる第1経です。仏教では、仏、ブッダ、法、ダルマ、僧、サンガの3つが尊重されます。ブッダがこの3つの宝の尊さについて説いている経なので、日常語訳では三宝の経と訳されています。これも先ほどの慈しみの経と同様、スリランカやタイなどでは重要なお経とされており、
また人々を守ってくれる呪文のようなものとしても扱われています。では、その冒頭部分を聞いてみましょう。この三方の経も、前に挙げた蛇の脱皮の経のように、各段落がこの道理を理解した人に幸いあれという形で終わっています。地上のものであれ、空中のものであれ、ここに集う諸々の生き物に幸いあれ。私が説くことをよく聞け。生きとし生けるものよ、耳を貸せ。日夜生きとし生けるものにお供え物をする人間を慈しみ、守護せよ。この世の富も、あの世のいかなる富も、天上界のいかなる宝も、安らぎに達した人に並ぶものはない。この優れた宝は、ブッダのうちにある。この道理を理解した人に幸いあれ。木々が夏の最初の月に絶えなる花を咲かせるように、ブッダは安らぎへと導く絶えなる教えを人々のために説く。この優れた宝はブッダのうちにある。この道理を理解した人に幸いあれ。次は第3章です。この第3章には、ブッダの伝記的な内容である出家経、正勤経、ナーラカ経などが含まれています。出家経は、ブッダが王子という身分を捨て出家したばかりの頃に、当時の大国であるマガダ国の国王、ビンビサーラ王がそのブッダの神々しい姿を見て会いに行った話。正勤経は、ブッダが悟りを開く直前に悪魔の誘惑を跳ねのけた話。ナーラカ経は、ブッダがゴータマシッタールタとして生まれた時に、アシタ仙人という賢者が会いに行った時の経緯などが描かれています。このスッタニパータは最古の文献であることから、歴史的にもこれらの文書は貴重な資料であるとみなされています。この3章では、第9経である青年バーセッタの経を取り上げます。ある時ブッダは、当時の大国の一つであるコーサラ国のバラモンの村に滞在しました。このバラモンとは、その当時インドで主流になっていた宗教、バラモン教における司祭のことで、インドで長く続いたカースト制度の一番高い位置にあるとされていました。その村には2人の青年バラモンがいて、議論を始めました。2人のバラモンのうち、バーセッタという青年は、バラモンは生まれながらにしてバラモンであると主張しましたが、もう一方の青年、パーラドバージャは、バラモンは生まれ持った身分ではなく、行いによってバラモンになるのだと反論しました。この2人から見解を求められたブッダは、次のように答えました。生まれによってバラモンなのではなく、生まれによってバラモンでないものなのではない。行いによってバラモンとなり、行いによってバラモンでないものとなるのである。行いによって農夫となり、行いによって職人となり、行いによって商人となり、行いによって雇われ人となる。行いによって盗賊ともなり、行いによって武士ともなり、行いによって司祭ともなり、行いによって国王ともなる。賢者はこのように行いをあるがままに見、行いとその結果との関係、すなわち縁起を理解する。世の中は行いによって成り立ち、人は行いによって形成される。車輪がくさびによって車軸に結ばれているように、生きとし生けるものは
行いに結ばれている。修行と清らかの行いと感覚器官の自制と修養により、人はバラモン、すなわち行いの清い人となる。これが最高のバラモンの境地である。次の第4章は、八下の章、8つの四苦の章と名付けられています。これは、この章に収められている四苦が、八下、つまり8つの段落で構成されているためです。実際は8つの段落だけで構成されている経は、章全体の4分の1しかなく、段落数もバラバラなのですが、それらは後から付け加えられたものだと考えられています。では、冒頭の欲望の経を聞いてみましょう。感覚的快楽を求める人は、それが満たされれば欲するものを得て心喜ぶ。感覚的快楽を貪り求める人は、快楽が少なくなると矢にいられたように悩み苦しむ。よく気をつけて蛇の頭を踏まないように、諸々の欲望を回避する人は、この世での執着を断ち切る。田畑、宅地、黄金、牛馬、奴隷、使用人、女性、親類など、諸々の感覚的快楽を貪り求めれば、煩悩に圧倒され、災難に見舞われ、壊れた船に水が染み込むように苦しみが入り込む。それゆえに注意して欲望を回避せよ。浸水した船の水を汲み出すように欲望を捨て去り、激流を渡って向こう岸に至れ。では、最後の第5章に移りましょう。第5章は、彼岸に至る章、彼岸に至る道の章と名付けられています。これは、ブッダが別の師の下で学んでいた弟子たちの質問に答えたもので、その教えの数々が彼岸、つまり涅槃に至る道を指し示していることから、彼岸に至る道の章と付けられたとされています。この章は、いろいろな話が雑多に集められている他の章と異なり、この章全体を通して一つのストーリーになっています。ちょっとだけ長くなりますが、その概要を説明しておきます。あるところに、パーバリという名のバラモンがいました。彼はすべての財産を手放して出家をした真摯な修行者でした。しかし、ある日、偽の苦行者の恨みを買い、7日間のうちに頭が7つに分裂するという呪いをかけられてしまいます。思い悩んでいたパーバリを見かねた神様の一人が、真理を得た人であるゴータマ・ブッダがパーバリにかけられた呪いが本物かどうかを見分けることができるということを教えてくれます。パーバリは16人の弟子たちにブッダのところに行って自分にかけられた呪いがどういうものなのかを尋ねるよう依頼をします。パーバリはその際にブッダには一切何も質問せず、その疑問に答えてくれるかどうかを試すようにも言いました。パーバリの弟子たちがブッダのところにたどり着くと、口では何も言わず、自分たちの師であるパーバリが何歳か、どんな風貌をしているかなどを心の中で問いかけます。ブッダは言葉で何も問われていないにもかかわらず、そのすべての質問に答えてしまいます。また、パーバリにかけられた呪いも、頭が7つに割れて死ぬということではなく、ブッダの教えを学び、悟りに至ることを指しているのだと説明しました。何も言わず、すべてを見通し、
答えを返すブッダに、パーバリの弟子たちは感激し、その足元に礼拝します。ブッダはさらにその弟子たちに、それぞれ好きなことを質問する許しを与えます。16人の弟子たちは、ブッダに真理についての様々な質問を投げかけ、ブッダはそのすべてに対して明確な答えを返しました。弟子たちは皆その答えに心を打たれ、ブッダの弟子となります。パーバリの元に帰った弟子たちの中でも最年長であり、リーダー的な存在であったピンギアがパーバリに向かって次のように語ります。続く言葉の中でバラモンよと呼びかけられているのはこのパーバリです。バラモンよ、私は知恵豊かなゴータマ。英知豊かなゴータマから一瞬たりとも離れられません。彼は即座に実感できる渇望の消滅、煩悩からの解放を享受されました。他に比すべき教えはありません。バラモンよ、私は彼を昼夜怠ることなく、目で見るように心で見、彼を礼拝しながら夜を過ごしています。ですから、思いが彼から離れることがありません。信仰と、喜びと、心と思いが、私をゴータマの教えから離れさせません。英知豊かなゴータマが赴かれる方向に、私の心は向かいます。私は年老い、力もなく、体も思うように動きません。しかしバラモンよ、私は彼に結ばれており、心は絶えず彼に向かいます。私はおでいの中でもがきながら、巣から巣へと漂いました。そしてついに、激流を渡りきった完全に目覚めた人に出会いました。はい。以上、スッタニパータについてお話ししました。スッタニパータは現存する最古の仏典であり、ゴータマブッダの肉声に近いものと考えられています。いくつか触れましたが、スッタニパータには物語性のある話も多いので、飽きずに読み進められます。ただ、中にはちょっと難しめの哲学的な論議が展開されている部分もありますので、もしブッダの言葉をもっと軽い感じで読みたいという方には、今回引用した日常語訳新編スッタニパータ、ブッダの知恵の言葉がおすすめです。本書はスッタニパータのごく一部のわかりやすい部分だけを抽出したもので、難しい仏教用語なども使われていないので、頭にもスッと入ってくる本です。スッタニパータの前編をきちんと読みたいという方には、原始仏教のパイオニアである中村はじめさんのブッダの言葉、スッタニパータをお勧めします。概要欄にもリンクを貼っておきますので、ぜひ手に取ってみてください。では、今回の動画はこの辺で終わりたいと思います。もしこの動画が良かったと感じたら、モチベーションアップにつながりますので、チャンネル登録や高評価をしていただけると嬉しいです。今回もご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。Have a good one.